こんにちは、ガチンコマッチョクラブはご覧の皆様、速稼塾の久保でございます。ちょっとほっそりした感じがしませんか？しませんね。まだそんなにね、痩せてないんでね。ただ体重的には 1.5 キロ落ちました、この4日間で。ただね、やっぱり夏場ですし、水分がよく出る時期でもあるんでね、これはまあ誤差かなと思いまして、油断しないようにやっていこうと思います。ただでさえ運動のし始めっていうのは水分が先に抜けていくんで、減量に成功したっていうふうにね思いがちなんですよね。気を抜きがちなんで、そうではないと。私は今筋肉をつけると、減量の前の筋肉をつけるってい う、フェーズですから、逆に体重がちょっと増えるぐらいでもね、しょうがないかと思うんですよ。要するに贅肉が筋肉に変わって、筋肉が脂肪をね燃焼してくれますんで、当然ですけど食事制限はしますけども、やっぱり3食しっかり食べることと、あと間食をちゃんとすること、1日5食ちょっと少なめのをやろうかと思いますね。でタンパク質多めで、それから炭水化物をねもう極端に抜くというね、だいたい8割減とか9割減ぐらいにしていこうかなというところでございます。とりあえずご飯とかパンっていうのは3食のうち1食か、もしくは1食も取らないかっていう形にして、あと空腹時ね、どうしてもありますんで、本当にスルメイカを1本かじるぐらいね、目指しを1本かじるぐらいのことはしようかと思いますけども、基本的にはコーヒーですとかお水を飲むことによって、あとプロテインですね、タンパク質系のプロテインを飲むことによって空腹を抑えていくということにしようと思います。私思うんですけども、空腹をね抑えていくのもトレーニングのうちだと思うんですよ。要するに胃袋の大きさが100だとして、何かの方法で100を満たすことをしちゃうと、いつまでたっても胃袋の大きさって変わらないんで、ちょっとねお腹が空いて辛いんですけども、80ぐらいで抑えて、で80に慣れてきたら、多分胃袋の許容量が本当に80になると思うんですよ、胃が縮んでね。で80になったら今度は75とかに挑戦して、少しずつ満腹になるような形で胃の胃袋の、ね、大きさを変えていこうと思うんですよ。当然これも時間がかかりますので、最初の1週間とかね2週間は空腹をすごく意識するんではないかなと思います。そういう意味で目指し1本かじったりね、ゆで卵1個食べたりとかして空腹を最初はごまかそうと思いますけども、まあでも今までの私でしたらね、3食しっかり食べて、ちょっと食べ過ぎですよね。で消化しきれないうちに次の食事が来るみたいなことだったんで、今回は限りにね、食事もいいサイクルに変えていこうかなっていうところでございますね。で水もしっかり飲んで脱水症状起きないように、そして水を水分ねちょっと多めに含んだ方が痩せやすいんじゃないかなと思うんですけども、ミスター M さんいかがでしょうか。水分をちょっとね1日3リットル前後取った方が、結果的に筋肉に水分が十分行き渡るようになって、もしかしたら痩せやすいんじゃないかなと思うんですけど、どうですかね。逆に水を我慢すると、ボクサーみたいに水を我慢すると痩せにくいんじゃないかなと思うんですけどもね、この辺も分かりましたらまた教えてください。それではスクワット今日もねやらせていただきました。順調に、トレーニング続いております。ありがとうございます。